チンチンでしたら今日も外で元気に走り回っていますが、どういうことだ。ハーレムキングダム異世界転生ものなのね。おっと、ここでオープニング的な、あ、違う、あ、すごい、あ、異世界って感じ。はいはい、今朝採れたばかりの新鮮なフルーツだよ。ナップル、ハレンジ、何でも買っとくれ。あの、はい、いらっしゃい。これで一つお願いできないでしょうか。ダメダメ、こんな石一つじゃ何もやれやしないよ。他を当たっとくれ。すみません。あんた女かい。そんな格好してるから全然わからなかったよ。ほら、え、今日はソフィア様がこの国にいらっしゃるからね。女のあんたには特別サービスだよ。ソフィア様の笑顔には全ての女性を幸福に導く不思議な力があるって話さ。あんたも女ならそんな格好でボサッと突っ立ってないで、一度くらい姫様の顔を拝んでおきな。は、はい。お、そろそろじゃないかい。悪いけど私は行くよ。あんたも急ぎな。全ての女性を幸福に導く、この人がサキさんの声かな。私には本当にもったいないお話です。このパルエッタはとても平和な国だと聞いています。あ、どっか違う国から来たのか。こうして歓迎されることこそが今日よりこの国に嫁ぐ私の役目。あ、嫁いできたの。おっと、茶目っ気抜群、清楚可憐な隣国のプリンセスソフィア。まずはこうして直接民の期待に応えるべきなのです。姫様、本当にお綺麗ね。聡明でかすかに教皇様の面影がありますわ。それが今日から名もなき王の聖奴隷となるなんて。聖奴隷になるの。ソフィア様、今すぐ祖国にお帰りよ。ご自身の身をやすやすと売り渡してはなりませんぞ。ジジイて、なんたる無礼な。まとめてそこの無礼者たちを捕らえよ。姫様がどんな胸中で今この場におられるか。いいのです、ルル、覚悟はできています。私は恋や愛とは縁遠い王家の娘。それは今も昔も変わりはしません。今はただ自身に課せられた使命を全うし、この国の民に尽くすこと。でも姫様は昔から一倍恋に憧れが。その夢はルル、私の代わりにいつかあなたが叶えてください。すごい、なんかいい子だなソフィアは。女同士の約束ですよ。あれ、ソフィアがサキさんの声か。うん、わからん。姫様、外が騒がしくなって。あ、すごい、なんか主人公、中二主人公みたいなやつ出てきた。ええ、そうね。私たちもそろそろ城へ戻りましょう。お母様、ソフィア姫が到着したみたい。町の入り口に人がたくさんいるの。あ、ロリッコじゃん。小悪魔スマイル、セレブリティな貴族の娘、シャルローネ。シャルローネ、今から浮かれているようでは困ります。あなたもソフィア姫同様、明日からは事実上この国の妃の一人となるのですよ。ええ、分かっているわお母様。あ、この子も王族的なそういう身分なんだ。このシャルローネ、体は王に売り渡しても心までは奪わせない。この城へ嫁ぐことになった以上、私もエルスパの女としてしっかりと務めを果たしてご覧に入れます。よく言ったわ。さすが私の娘といったところね。
お母様。しかし油断は禁物よ。あなたの軽率な行いで我がエルスパの未来に泥を塗るようなことがあってはならない。それだけは常に肝に銘じておきなさい。いいわね。みんな大変だな。マルー様、先ほど滞りなく召喚の儀式が終了したとのことです。あ、召喚したの？やっぱり俺を。ご苦労様。マルーって言うんだ。なんだったっけ、理屈っぽいお姉さん。あ、この子もヒロインなんだ。色彩兼備、仕事のできるかっこいい女総裁、主総裁。事情は分かりませんが、やはり反対のお立場は崩さないようですね。ババアはイラストがついてる。新王となる者をここへ強制的に呼び出すの。お、いきなり王を召喚したの？そうね。私だって分かっているわ。これがこの国の存亡のために必要なことくらい。ただただ、はあ、あんな詐欺まがいの儀式で本当に最後の継承者が来るなんて、とてもじゃないけれど私には信じられなくてね。はあ、地震？マルー様、上です。橋の上に光る柱が。だいぶ長いこと喋ってないけど、俺ここにいます。ブーブーブー、あ、あーガーゴホー。なんで水？俺は泳げない。その証拠に誰か助けて。このままだと死ぬ。あの、捕まってください。ここなら足がつきますから。プハー、ぜえぜえ。あ、ありがとう、命拾いした。あ、フードの女の子。とりあえず岩の上で仰向けになる。ひー、マジで苦しい。ちょっとあんた大丈夫なの？無理、なんとかしろ。昨日の夕飯は？チョコミント。好きな AV 女優は？青いミク。強そうな下ネタ。ストロングおちんちんゼロ。大丈夫じゃねえぞ。何この茶番。あ、さすがにまだ頭がぼーっとする。っておい、なんでそっちは濡れてないんだ？そう、私気がついたらそこの岩の上にいたから。ん？というか待て。はあ、どこだよここ。橋？川？俺さっきまで自分の部屋にいたんですけど。やばい、光に包まれてからの記憶がない。同じくじゃねえ。俺たちはこれからどうすんだ？知らないわよ。私だって記憶ないって言ってるでしょ。しかも冬だったはずなのにここめちゃくちゃ暑い。こうして喋ってる間にも日の光で汗がにじむレベル。あのおお、そういえば親切にも助けてもらったんだった。あの、どうもありがとう。本当に助かりました。俺昔から泳げなくってビート板で完全武装しないとプールですらアウトなレベルで。か細い声に少々小柄なシルエット。あれ、この子もしかして女の子？あー、これ絶対日本じゃないわ。なんか塩の香りも若干違うし、絶対日本じゃないわ。日本じゃなかったらどこなんだよ。さあ、私たち死んだのかも。くっくっく、ついに俺の人生もシーズン2に突入したか。少しはビビれよ。これでシーズン3で打ち切りになったら爆笑する。いやいや、簡単に死んでたまるかよ。俺まだ取りためたアニメ全部消化してないんですけど。あー最悪、私メイク道具一式全部家だし。あの逃げた方がいいと思います。え、女の子が橋の上を指さす。おい、いたぞ、橋の下だ。渡って反対側から回り込め。なんだなんか橋の上で騒がしいぞ。はは、なんか超ヤバそう。いや、笑い事じゃねえだろ。でも逃げるって一体どこへ？こっちは土地勘ゼロだし、まだ頭の中は混乱中。船用意しろ、対岸も固めるんだ。わあ、なんか本当にまずいんじゃない？
あんたさ、ぼーっとしてないでなんとかしなさいよ。イエーイ。何こっちから手振ってんのよ。スマホで撮ってる場合じゃないでしょ、あんた。あ、スマホは持ってこれてたんだ。水没してないんだ。すみません。防水機能万歳。なんとかしろって無茶言うなよ。俺だってお前と同じで情報もチリもさっぱりなんだぞ。あの、こっちです。え、手を引かれる。おい、殺すぞてめえ。気をつけろカス。ひ、俺の手を引きながらどんどん人混みの中をかき分けて走る目の前の女の子。あの、なんかこの子足の速さが尋常じゃないんですけど。長えな。スタスタのシーンが長えな。あと主婦 AB のに柄がすげえ悪かったな。ここなら大丈夫だと思います。はあはあ、ありがとう。地面にダウンする。川で溺れた後の全力ダッシュはさすがにきつい。あなたものすごく足が速いのね。アスリート。アス光も俺の隣でダウンする。なんかここ日陰もあるし風通しもいいからちょっと涼しい。あの、一つ質問してもいいかな。はい。ここどこ？ここはパルエッタです。え、パルエッタ？あんた何笑ってんの？ごめん、俺にもわからん。あー、もうダメ。私もテンパりすぎて頭どうにかなりそう。いた。どうした？岩場でちょっと手切っちゃった。光の手を確認する。おいおい、かなり血出てるぞ。薬や薬局探すか。いや絶対ないだろ、分かってて言ってるだろ。あの、動かないでください。お、来るか、治癒魔法来るか。え、来た。治りました。え、光の手にあった傷口が綺麗に塞がっている。治癒魔法。あなたこれすごいじゃない。え、今のどうやったの？もう一度見せてくれない？すみません。そんな失礼します。あ、ちょっと。そう言うと再び大きな通りの方へ走り去る女の子。いや、しかしあれが本当に魔法の類ならこれは正真正銘異世界コースだぞ。おい、今の見たよな。魔法だぜ魔法。やばい、テンション上がってきた。ファイヤーボール。お前何してんの？なんとなく。笑えよ！笑いなさいよ！そうやって目だけで笑われる方が100倍恥ずかしいんだけど！ごめん光。でも大丈夫、気持ちはわかる。魔法って仮に使えたとしても習うか手に入れるかが普通だろう。いや、どこの普通の話だよ。もしくは買うか勝手に覚醒して覚えるか。メテオストライクください。ファイヤーボールください。なんなのあんたたち。いたぞ。逮捕される。ちょっと強く引っ張らないでよ。痛いってば。ピーピーうるさい。そんなに強く引っ張ってねえだろ。ピーピー。光と一緒に武装したヤバげな連中に捕まる。なんだあのヒゲのおっさん、ちょっと渋くてかっこいいぞ。思った。最小殿、連れてきたぜ。ご苦労様。でも私、手荒な真似は絶対にするなって言ったわよね。してねえよ。する必要もないしな。腹パンされました。胸もまれました。殺すは膝をつきなさい。いやいやいや、信じるなよ。殴ってもいねえし揉んでもいねえって。美人のお姉さんに頭が上がらない様子のヒゲのおっさん、何なんだ。本当にさっきから状況が読めずに混乱する。おっさんの他にもどう見ても剣や槍で武装した連中が俺たちの後ろにさらに10人。記憶もあやふやだし、
こいつの言う通り俺たちもう何が何だか、さっきまで自宅にいたんだけど気がついたら妙な光に包まれてて、戸惑いながらもこれまでの経緯を説明する俺と光。その最中にもう目の前のお姉さんが俺のことをじっと見つめてくる。何？安心してください。拘束は一時的なもので、これは保護です。保護？じゃあこの名はほどいてよ。レディの肌に跡でも残ったらどうすんのよ。失礼しました。縄は解いて。はい。おっさんが部下らしいやつを顎で使う。小ぶりのナイフが俺と光を拘束した縄をたやすく切る。ナイフ本物？ああ、しんどかった。質問ばかりで悪いと思うんですけど、保護って？その前にこちらへ。そう言うと妙にでかい石の前へ誘導される俺を近くで見ると本当にすごいな。何この石、ゆっくり点滅繰り返してるけど。 おい聞いたか、石杖の石を知らない？おいおいマジか、こっちは半信半疑だったんだぜ最小さんよ。なんか今の俺の一言で周囲がどよめき始める。勘弁してくれ、こっちは知らないものは知らないんだから。目の前の石に手をかざしてください。こうですか？それから目を閉じてゆっくりそのまま石に触れるのです。とりあえず言われた通りに目を閉じる。そしてそのままゆっくりと手のひらを目の前の石へ。おお、こりゃ、なに、なんなの今の。なんだ。ゆっくりと目をお開けください。言われた通りに目を開く。なんか今体の中が一瞬熱くなったんだけど。石に触れた右の手のひらを触ってみる。気のせいじゃない。右の指先が特に熱くなってるのを感じる。これまでの数々のご無礼お許しください。そして陛下、本日はこのパルエッタにようこそおいでくださいました。陛下？戸惑うのも無理はございません。ですがしっかりとお聞きください。先々代の王ロズオーク様の忘れがたみにして最後の石杖の石の使者、あなた様は第23代このエルミナ大陸全土を統治するパルエッタの新王なのです。あれ、ちょっと突然脱力しその場で倒れてしまう。次第に耳も遠くなり完全に体の自由が効かなくなる。ご安心を、医師との共鳴による一時的なものです。仕方ねえ、とっとと城へ運ぶか。おい、王に向かってその口の聞き方はなんだお前。自分の家でいつも通り母ちゃんの前で光と血は喧嘩かと思えば、いきなり光に包まれてこのパルナンチャラに行き着いた俺たち二人。おまけ西がどうとか、俺がこの国の王だとか、一度にいろいろなことが起こりすぎて、さすがの俺もこの日ばかりはこのまま眠ってしまいたかった。なんだそのカットインは。はっ。おはようございます陛下、お目覚めですか。あれ、ここはどこ。ここはパルエッタの王城、陛下の寝室になります。パルエッタ。何がおかしいのです。思い出した、昨日行かれた国に光と一緒になぜか日本から飛んできたんだっけ。すごい、まだ全然実感湧かないんだけど。お姉さん、ここ本当に俺のいた国じゃないんだよね。ええ、その通りです。それから陛下、私のことはお姉さんではなくマルーとお呼びください。そう、それともう一つ、この陛下ってのがまた厄介そう。こっちはただの一般人で、おまけに学生なわけだし、それか急遽陛下ってどう考えても無理ありすぎ。マルーってお姉さんの名前？はい、マルー・アルトビンと申します。ごめんなさい、失礼を承知で、しばらくの間お姉さんって呼んじゃダメですか。なんかどうも年上相手にいきなり呼び捨てって、俺的にかなり抵抗を感じるというか。承知いたしました、陛下がそうおっしゃるのでしたら。なんか全てが仰々しく感じる。
ただそのおかげか今は不思議と緊張はしていなかった。個室に大人の女性、しかも超美人と二人きり。普段の俺なら今頃絶対真っ赤になって発狂している自信がある。それにしてもこの部屋すごいな。これ全部で何畳あるんですか？陛下、私相手にはもう少し砕けた口調でお話しください。立場上私を顎で使うくらいがちょうどいいのです。その方がこちらとしても助かります。わかった。じゃあ開き直って聞くけど、お姉さん何歳？着替えはこちらにご用意しました。後ほど朝食の準備も整いますので。華麗に無視される。あれ着替えって、そういえば俺いつの間に着替えたんだ。やたら触り心地のいい布団を剥ぐと、新寝間着姿の自分に気がつく。失礼かと思いましたが、昨夜のうちに使用人と私がお着替えのお手伝いを。お姉さんが着替えさせたの？はい。昨日は突然の陛下の登場に場内もざわついていましたので、今後しばらくの間は私を含めた少数のもので陛下の身の回りのお世話をと考えています。着替えはいいよ、自分でできるし、そこまで俺も子供じゃないから。異世界へ飛び2日目にしてすでにチンコを晒していらたらしい俺。なんか向こうはケロッとしてるけど、男としては少々複雑な気分なんですが。陛下？その粗末なチンチンですみません。チンチン？チンチンでしたら今日も外で元気に走り回っていますが。どういうことだ、何それ怖い。お連れしました。あ、ババアだ。陛下が目を覚まされました。あなたもどうぞこちらへ。ん？チャオ。普通に出てきたな。お前どこ行ってたんだよ。てかなんだその学校は。あー、陛下、旦那様、ご主人様、目を覚まされたのね。光感激、萌え萌えキュン。3分ください。ええ、構いません。冗談じゃないわよ。何よあんた陛下って。いや、こっちが聞きてよ。まだ俺頭ぼーっとしてるし、昨日見た妙な夢がまさか現実になるとは。異世界に陛下と来たら次は何だ？世界救済の旅でも始まるのか？こっちは大変だったんだからね。あんたが陛下なら私は何なのよ。おかげでこっちは昨日からずーっとネチネチ尋問されて、挙句の果てには犯罪者扱い一歩手前よ。いい記念になったな。そこのマルーさんが助けてくれなかったら、私今頃外でとんでもない扱い受けてたわよ。なるほど、信じる信じないはいいとして、自分にそれなりの地位があるんだとしたら、確かに俺と一緒にいた光は一体誰なんだって話になる。マルーさんの起点で私今はあんたの専属使用人ってことになってるの。もう本当にこっちは昨日から精神的にも肉体的にもクタクタよ。お気の毒に。何人ごとみたいに言ってんのあんた。こいつと話してると若干落ち着く。お待たせいたしました。こちらが本日のご朝食になります。よかった。私昨日からずっとお腹ペコペコで。食事にはシチューとパン、他には魚の蒸し焼きが目に入る。飲み物はどう見ても赤ワインっぽい何かで、目の前にある透明なグラスに注がれる。ささ、陛下、お先にどうぞ。いや、遠慮するな、お前から先に食べていいぞ。おい、毒味のさせ合いをするな。安心してお召し上がりください。毒に頼らずとも、その気になれば命を絶つ手段はいくらでもございます。なんか怖いことさらっと言ってる。あ、おいしい。これシチューかと思ったら野菜スープだった。本当だ、ミネストローネっぽい。よく見ると人参やトマトも入ってる。あ、食べ物はなんか日本っていうか、うちらのいた世界と変わんないんだな。なんだうちらのいた世界って。味噌のか俺は。よかった、こっちの世界でも食事に関しては問題なさそうだ。ところであんたさ、陛下って何？まさかそのまますんなり信じてるんじゃないでしょうね。大
事なことなんだから、今ここでちゃんと聞いておきなさいよ。お前から頼む、なんかこっちから聞くのは怖い。意味わかんないんですけど。陛下、心中お察しします。昨日の疲れ、記憶の混濁、まずは今日一日ゆっくりと休まれ、体調を万全に整えるのがよろしいかと。光さんも同じく、部屋は今用意させていますので。どうも。お気遣いいただきありがとうございます。さて、はい陛下。とりあえず死ぬほど質問があるんだけど。もちろんです。こちらもいくつか確認がございます。よかった、とりあえずこちらの話はちゃんと聞いてくれるらしい。日本、聞いたことがない地名ですね。国だとしたらなおさら。しかし本当にこのパルエッタを知らずに育ったと。ババアはずっとババアなのかな。ええ、まあ、あと俺地理は毎回赤点で。歴史も赤点でしょあんた。興味のないことは一切頭に入らない。俺はそんな典型的なアホ人間だ。ありえません。石杖の石も知らないなどと。ではこれまで一体どのようにして生活を。これは思っていた以上に深刻ですね。昨日は慌ただしかったので今更自分たちの素性について説明する。1、陛下は間違いで俺と光は一般人。自分たちは日本からやってきた。自宅からこの国まで不思議パワーで瞬間移動疑惑。礎の石って何？説明プリーズ。まずはじめにお伝えしておくべきことがございます。我々が古代の秘術によりあなた方お二人をこの地に召喚いたしました。召喚？ちょっとあんた、いきなり笑ったら失礼でしょう。お前も爆笑してるだろ。驚いている様子はありませんね。いや驚いてないか。うん、腹は立つけど悲観的に捉えられるよりはマシね。やばい、お姉さんちょっと怒ってる。今この国の玉座は空席なのです。前王であるウォード様の死後半年、我々は一縷の望みにかけ最後の王家の血を引く者を探しておりました。お、王家の血。噂では先々代の王であるロズオーク様には娼婦との間に内密に儲けた子が一人。不倫隠し子いけない子。ええ、我々も最初は半信半疑でした。仮にその噂が本当ならば、たとえ国外にいようと儀式によってこの場に最後の王を召喚できる。それが儀式を行った直後、空が光り輝き、あなた方が。ああ、別に俺たちを呼びたかったわけじゃないんだ。ミスなんだ。なるほど。つまり理由はわからないけど、その儀式が事故って俺たち二人がなぜかこの国に呼び出されたと。事故って、私せっかく就職決まったのに。まあでも変な僻地に飛ばされて死ぬよりは何倍もマシだと思う。砂漠にでも放り出されて水もなくそのまま死ぬとか絶対に嫌だ。まあその細かい事情はわからないけど、とりあえず俺たちはこの国の王とは無関係だから。なんかその期待外れで申し訳ない、ほんとすんません。その件に関してですが、真相はどうであれ、あなたには我がパルエッタ王家の力が確かに備わっているようなのです。王位の継承に力がどうのって、なんだかあんた本格的にヤバい人間だと思われてるみたいね。いやいや全然意味わからん。そもそも根拠は俺が王とか力がどうのってやつの根拠を示してくれ。昨日陛下は教会で礎の石に触れ、我々の目の前でその大きな力を見事に引き出していました。あの巨大な石は王の血を色濃く受け継ぐ者にしか応えない。礎の石とはそういった非常に特殊なものなのです。ぷ、まさに石に選ばれし王の末裔ってやつ。お前なんでさっきから他人事なの。それが本当なら俺ってこの後どうなるの。残念ですが我々にも深刻な事態なのです。
あの石が答えている以上、あなたのこれまでの素性はともかく。ともかく是が非でも、本日よりこの国の王として形だけでも振る舞っていただかねばなりません。強制？無理無理無理、俺王とか絶対向いてないし、昔から協調性ゼロだし、頭は悪いし、おまけに時間にも超絶ルーズだし、さらに言うなら内定もゼロ。大体国のトップって何するんだ？政治とか無理ゲーすぎるし、地元でレジ打ちするのとはわけが違いすぎる。あのマルー様、私にはとても不安な話にしか聞こえません。あの、私が言うのもあれですけど、こいつに国任せたら絶対ヤバいことになると思います。いいぞ光、今ここぞとばかりに俺をディスれ。安心してください、私が全力でフォローいたします。お二人がこの国の生活になれるまでは、少なくとも我々の助けが必要でしょう。それはそうかもしれませんが。ありがとうマルーさん、私皿洗いでも床掃除でも何でもします。とりあえず今の俺たちに拒否権はなさそうだ。まずは自分たちの状況をしっかり確認できるまで、ここはおとなしく言う通りにしよう。大体の事情は分かりました。俺たちも困っているのは事実だし、ここは一旦協力させてください。理解が早くて助かります。ではまず当面の問題として、ソフィーヤ様とシャルローネ城についてですね。ソフィーヤ様？シャルローネ城？ええ、新王の戴冠式後にお二人は陛下とご成婚なさる運びとなっています。え、二人とも俺と？ご成婚って花嫁ってこと？ええ、そうなります。婚礼は明日以降になりますが、お二人ともすでに城内におられます。おめでとう、あんたもこれで晴れて童貞卒業ね。俺の幼馴染にはロマンもへったくれもない。け結婚、花嫁？はい、少なくとも当分の間は陛下もお二人とは親しくなっていただきませんと。女性はお好きですか？ひひ、ただでさえ女子の前では緊張するのに、結婚とかヤバすぎ。いや普通に考えて無理だろう。意外ですね、青くなって固まっていますが。あ、こいつ全日本ウルトラチキン選手権歴代トップを走る男だから、女子には絶望的に奥手なんです。それは困りましたね。どれほど奥手かは存じませんが、後々それが悪影響を及ぼさなければいいのですが。悪影響？悪影響？は、結婚？陛下、ひとまず本日は体を休めてください。食事の後はこのマリアに城内を案内させます。マリア？申し遅れました。ああ、城内の使用人を束ねておりますマリアです。申し遅れすぎだろ、ずっとババアだったぞ。どうも。しばらくお世話になります。落ち着きましたら、午後はシャルローネ城にお声かけするのがよろしいかと。ソフィーヤ様は本日別館にて他の諸侯と面会の予定が入っていますので。あの俺本当に今日は城でブラブラしてていいの？一応王ってことなら、少なくとも身近にいる人に顔くらいは見せておかないとまずいんじゃ。平気です、むしろ陛下は堂々としていてください。しばらくの間、陛下は召喚による衝撃で記憶が飛んでいるという話にさせていただきます。光さんの処遇も合わせて、私は今から家臣たちと今後の展望について話をまとめてきますので。マリア、あとはお願いね。はい、お任せください。そう言うとお姉さんは一瞬こちらに優しく微笑み部屋を出る。不思議だ、なんか俺あの人が相手だとやっぱり全然緊張しないんだけど。うん、今日はここまでにしよう。さあここからどう純愛ハーレムに発展しのくしていくのか、ここ目が離せません。またあれお会いしましょう。平成ヒッピーでした。噛みすぎた。チャンネル登録よろしくにゃん。